去年から FRB はアグレッシブな利上げをして、なんとか過熱した経済、そしてインフレを倒そうとしてきた。そして今まさにその効果が出てきているんです。インフレはしっかりとピークアウトしている。多すぎた雇用者数もしっかりと減少してきています。さらにみんな心配していた平均時給、この賃金上昇率も少しずつ低下している。さらに ISM は大幅に低下。さらにここ最近、特にテック業界でレイオフのニュースが続いています。Twitter は従業員の 50%。最近では Amazon も1万8000人のレイオフを発表。従業員全体で見れば 1% ですので、おそらくまだまだ出てくると思います。確かに昨夜発表された失業率はものすごい低かったです。しかし、これらの誰もが知っている企業が相次いで解雇している。そして毎日のようにそれがニュースになっている。それだけでも国民のマインド、消費者のマインドを冷え込ます原因になるんです。もちろんレイオフのニュース、景気がどんどん悪くなっているというニュース、これらは労働者にとっては非常に苦しいニュース、悲しいニュースです。しかし我々投資家は別です。株というのは残念ながらミゼラブル、つまり不幸な人が多ければ多いほど上がるんです。コロナで世界中の人が苦しんでいて世の中が真っ暗な時、株価はどうなりましたか？リーマンショックで多くの失業者を出し、たくさんの会社が倒産した。その時株価はボトムを打ち、その後何年にもわたる上昇相場になったんです。ウォール街の有名な格言に、通りに血が流れている時に買えというのがあります。ですので皆さんに必ず覚えておいていただきたいのは、世の中にとって悪いニュースとされるニュースは投資家にとってはいいニュースの可能性が高いんです。しかしここではっきりとさせておきたいです。僕が今手を出していない投資対象は GAFA であったり、グロース銘柄、最近発表した銘柄、中国銘柄など、このあたりは2020年、2021年の途中まで大きな大きなバブルを経験しましたので、それが今崩壊して復活にはかなり時間がかかるだろうと考えています。逆に僕が今手を出している投資対象は全米の ETF、 フロンティアマーケットの ETF、 ディフェンシブの個別銘柄、新興国、そして少し前に買ったのは銀行とか旅行ですね。これはちょっと減らしていきたいとは思いますけれども、フロンティアマーケットとか新興国銘柄、このあたりは金利が下がっていけば特に恩恵を被る投資対象になりますので、さらに買い増していきたいと考えています。そしてもちろん全米の ETF、 こちらもしっかりと買い増していきたいと考えています。